それでは今週の話題をお送りします。12月10日金曜日、東洋4丁目の江東区文化センターで守ろう人権公園の集いが開催されました。1948年12月10日に世界人権宣言が採択されたことから、毎年12月4日から10日までの1週間を人権週間として、全国各地で人権の普及と啓発活動が行われています。2年ぶりとなった守ろう人権公園の集いでは、感染症予防のため来場者の人数制限を行い、人権作文の発表や講演が行われました。会場では全国中学生人権作文コンテストで江東区代表となった作品を映像で紹介。東京都大会作文委員会賞受賞作品に選ばれた深川第五中学校相沢千里さん、辰巳中学校佐々木優奈さんの朗読が上映されました。子どもたちの人権メッセージでは、江東区代表平久小学校小崎翔太さんの作文朗読も紹介されました。続いて人権の花運動を実施した区内小学校11校を紹介。仲間と一緒に花を育てることで人権思想を育んでもらうため実施されている活動です。講演では元日本テレビアナウンサーで記者経験もある籔本雅子さんが登壇し、身近な偏見や差別をなくし社会を良くしていきましょうと話しました。それでは続いての話題です。12月11日土曜日、12日日曜日の2日間、古石場2丁目の古石場文化センターで第15回江東シネマフェスティバルが開催されました。このイベントは世界的な名匠として名高い深川出身の映画監督小津安二郎の業績を広く紹介するとともに、映画芸術の普及発展を目的に開催。会場では小津安二郎監督作品の特別展や、子どもたちが制作した映画、国内外のさまざまな作品の上映など映画に関する催しが行われ、多くの人が足を運びました。12日に行われたトークショーでは、女優声優としてテレビや舞台で大活躍の戸田恵子さんが登場。催しでも上映された出演作ラジオの時間の制作時を振り返り、作品作りの現場について話しました。三谷さんご自身も初監督作。またこの日は小津安二郎の命日で誕生日ということもあり、小津安二郎作品についても語りました。まあ、もう本当に一番有名なところで申し訳ないんですけど、なんといっても東京の物語、今見てもあの家族の在り方って全然こう色あせてないっていうか、すごいこと、よく見たら私が生まれる前の作品なんですよね。来場者は映画に携わる戸田さんの言葉から小津監督の凄さや映画作りの舞台裏などを知り、貴重な時間を過ごしていました。映画を見るの本当に久々だったので、すごく楽しく見ることができました。すごい映画楽しかったです。ちょっと離れてリラックスできるっていう力、まあ、コロナ禍で特にそういうこと感じますね。ここでの映画祭はいつもいつも安価で、すごいインタビューも含めてくれて、あの地元のものにとってはとっても嬉しい企画なので、ありがとうございました。それでは続いての話題です。12月13日月曜日、辰巳2丁目にある東京アクアティクスセンターの見学会が行われ、第二辰巳小学校の児童たちが参加しました。東京2020オリンピック・パラリンピック競技大会で都内最多10カ所の競技会場が整備された江東区。現在各会場は
多くの都民に利用してもらおうと改修工事が進められています。会場の一つ、水泳競技が行われた東京アクアティクスセンターの見学会を東京都が開き、この日は第二辰巳小学校ほか数校が参加しました。子どもたちはガイドから東京アクアティクスセンターの特徴などを聞きました。特徴の一つが可動式の床。メインプールとサブプールの床は上下に動くので水深を変えることができます。また水温を保つための工夫についても聞きました。なんか火を焚いて温めてるんじゃなくて、できるだけ地中熱、地熱という地面の熱を使って、まあ、環境にも配慮したエコな設備を整っています。見学会に参加した子どもたちは施設の特徴を学びながら、この会場で生まれた多くの感動と興奮を感じていました。僕も一回は生で見てみたかったんで、すごい嬉しいです。コロナがあって、まあ、行けなかったんで、ちょっとそこは残念だなと思いました。今まで水泳場があって、なんかスイミングスクールだなくらいしか思ってなかったんですけど、すごい大きくて、そういう大きなオリンピックとかの大会もやることが近くにあって、この地域がもっと好きになりました。東京アクアティクスセンターは改修工事を経て令和5年の春ごろに再開業する予定です。では続いての話題です。12月14日火曜日、東洋4丁目の江東区文化センターで渋沢と江東連携プロジェクトワーキンググループ検討会が行われました。区では区民の方に渋沢栄一と江東区のつながりを知ってもらう初めの一歩としてイベントを開催します。この日そのイベントを運営するワーキンググループにより5回目の検討会が行われました。区役所の関連部署や江東区観光協会、文化センターなどさまざまな団体が連携してメンバーが構成されています。まあ、そうですね、これぐらいの幅あるのですが、最初に当日実施するアンケートの内容や仕事の割り振り、会場のレイアウトなどを検討しました。メンバーの皆さんは身のあるイベントにしようと積極的に意見を出し、内容を詰めていきます。江東区では渋沢栄一と区のつながりを知ってもらうためにイベントを開催します。関係企業自治体を集めて講演会や展示物産展を開催します。皆様ぜひお越しください。渋沢栄一江東プロジェクトスタートアップは来年1月19日水曜日から23日日曜日まで江東区文化センターで行われます。詳しくは区報12月1日号をご覧ください。